皆さんこんにちは。よろしくお願いします。今日ちょっとインタビューがいいですか？はい。先にお名前伺いしてもよろしいですか？女性の方から。はい、深津みのりです。川田愛理です。柳沢みなみです。佐藤太一郎です。皆さんどちら の方ですか？何のパフォーマー、何をしていますか？グループの立教大学でよさこいというパフォーマンスをしています。よそこいは一旦よそこい多分誰も知らない知らない方もいると思いますので、よそこいはどんな踊りですか？はい、どんなよそこいは鳴子を手に持って道を進みながら踊るダンスです。あ、なるほど。いつからやっていますか？はい、私たちのチームは2018年に設立されて今3年目を迎えています。すごいね、3年。生徒さんみんな合格して、今日はこちらで何をしていきますか？11月29日のトルコのオンライン祭りでは、遠方にある人を思ったテーマで、演舞を送らせていただきます。11月29日、はい、YouTube で生放送で、はい、日本の素晴らしい伝統であるよそこいも皆さんに見てもらいたい、生でパフォーマンスしていきたい、はい、ということですね、はい。今日はこちらで動画 PR 動画。あ、すごいね。では何か一言メッセージがありますか？はい、見てくれたしね。はい、まあ、私たち新演舞を披露させていただきますので、どうぞ楽しんで、見ていただけたらと思います。よろしくお願いします。お願いします。皆さん見てね。せーの、見てねー。